お口開けてくださいますか。あ、今日はやめときますか。右手どうぞ、箸を。お母さんよ。福岡市城南区にある特別養護老人ホーム。入居者の多くが認知症を抱えながら生活しています。もうこんなとこでそげなことしたらいかんって怒られるよ。怒られるんです。正解がない職種ではあるので難しいですよねと思います。自宅での介護に行き詰まった人も。もう殺してやろうかと思う時が何度もあった。そんな認知症介護の現場で今あるケアの方法が注目されています。にっこり OK。 Our duty is to provide love and tenderness to the end of the life. Happy? おかしい。フランスで生まれた認知症ケアの技法、ユマニチュード。J'ai passé un très très bon moment avec vous. Vraiment, c'est agréable. あなたは大切な存在だと伝えること。介護を受ける人も、そして介護をする人も、誰もが自分らしくあるために。それはケアの現場に起きた優しい革命でした。はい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 ねはいはいねはいはいね。夜、職員が部屋を覗くとベッドに入居者の姿がありません。消灯時間を過ぎた後、暗がりの中、部屋の外にいたようです。私はまたもう学校に行かやんけん。大丈夫。はい。大丈夫。休んどきましょう。特別養護老人ホーム白熊園。ここでは100人以上の高齢者が生活しています。平均年齢は90歳ぐらいで、認知症の方々の周辺症状としまして、ちょっとやっぱり介護の拒否が強かったりとか、なかなか意思疎通ができない方も結構いらっしゃいますので、介護職の皆さんも日々なかなかうまくケアができないといった場面もあるので。はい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 。介護士によるケアが攻撃や恐怖と受け取られてしまうことも少なくありません。はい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 いいっていいって、いいもうこんなとこでそげなことしたらいかんって怒られるよ。怒られるんですか。怒られるって。本当ですか。帰るよ。何も食べんでもいい。うがいだけでもします。いいもう。いいですか。そげなもん立腹されて叩かれたりっていうこともありますし、正解がない職種ではあるので正解を模索しながらしてる部分ではありますし、難しいですよねと思います。高須龍也さん、この施設で働き始めて間もなく1年です。次歯磨きしていきます。
よろしいですか？います。歯磨き。口開けてください。はい。大きくあ。あ、あ。お母さん、あのな、私のためですって。いいかいな。嫌だよ、私は。嫌ですか？いや、じゃあ終わりましょうか。はい。はい。ちょっとショックだなっていうのはやっぱり綺麗にしたいという気持ちはあるんですけど。お疲れ様でした。お疲れ様でした。お疲れ様でした。お疲れ様です。この日は仕事が終わって仲のいい先輩とご飯へ。お疲れ様です。うまっ。うまっ。ビールじゃないけどビールじゃないけどじゃあ焼いていきますか。なんか今月ハエでしかしてない人ほぼほぼ。規則正しい生活やっていや朝めっちゃ早いですけど。早く引っ越しをしなさい。7時からなので情報収集して、夜勤者の申し送り聞いて業務開始って感じだね。先生でも慣れてきたので大丈夫です。高須さんが介護福祉士を志したのは17歳の時。同居していた祖父に認知症が出始めたことがきっかけでした。トイレも夜中何回も行くけど母親を起こしてっていうのがあって、で母親もう疲れ切ってしまって、でも私が行くと違うってお母さんを呼べって言うからどう対応していいかがわからないは申し訳ないなって思いながらも、でもその中でいやこれ自分がプロになったらどういうケアができたのかなって、その祖父が亡くなった際に。僕26歳になるんです。6年目です。あの時祖父にどう接してあげればよかったのか模索する日々は今も続いています。もう私ももう殺してやろうかと思う時が何度もあった。だってこっちがやってることを感謝も何も本人はしてないんだもん。畑山郁夫さん72歳。90歳になる母親の介護を自宅で10年以上続けています。ありがとうございます。しょっちゅう病院から呼び出しをもらうわけです。お母さんが徘徊されたんです。ついに看護師さんの手に爪を立てて、そんなのはしてる。してる。ところどころ覚えてる。その母をそのままにはできないなと思って、もう覚悟を決めて連れて帰ってきました。しかし自宅での介護の現実は厳しいものでした。気持ちが伝わらず、物を投げつけられたり攻撃的な言葉を浴びせられたりしたことも。そして私も睡眠不足で疲れてしまって、で仕事で失敗してしまった。失敗したって言ったらわーって泣き出して、私が迷惑かけようけんよって殺してって言ったんです。殺すわけにはいかんけど、もうおばあちゃんこれいつまで続いたらわからんっ
からもう死のうか、佐世保の海で死のうと。心身ともに限界まで疲れ果てていた頃です。畑山さんは一冊の本と出会います。ユマニチュードと出会って前向きに生きれる、これフランス流に言うと愛ですこんにちは。こんにちは。 Hello, konnichiwa. How are you? 元気です。この日、一人のフランス人が白熊園を訪れました。Our duty is to provide love and tenderness to the end of the life. 私たちの仕 It's 事 my と job. いうのは、 The first principle of humanitude is no forced care. Never, never, never. Because if I do force care on you, I become enemy. ユマニチュードの考案者イブ・ジネストさん。40年以上に及ぶ介護の経験から認知症ケアの技法を編み出しました。ユマニチュードはフランス語で人間を意味するユマンと態度や姿勢を意味するアティチュードを組み合わせた造語です。人間らしく生きることを大切にするケアの技法です。柱になっているのはシンプルな4つの要素。見る、話す、触れる、そして立つ。We have first to try to catch the eyes. まずは相手と目を合わせないまま近づくことは絶対にしない。 Okay, hello. As soon as I catch the eyes, I have to speak. で、目と目があったらすぐに話す。 I come here, hello, and 私はいるです。I try to have the good distance. で、距離というのはとても重要で、 And the good distance is this. このくらいです。 It's very close. なので非常に近い。 And when この見るという技術、 to see me, 正面に向き合うことで正直さを、そして近づくことで親しくしたいという意思を伝えます。 gaze. 高須さん、早速実践してみます。上原さん、こんにちは。こんにちは。今日外国から友達が来てるんですけど、よかったらお会いして。相手の目を見ながら近い距離で話しかけます。 Oh, look. ちょっとぎこちない高須さん。 Chinami, you can go. こんにちは。信子さん。会いに来ましたよ。ねえ、ああ、目があって嬉しい。She's more close. 距離。距離がね、遠かった。ご紹介しましょうね。 Okay. 少し体を動かしましょうか。顔を近づけ、しっかりと目を見ます。 Okay. 相手がうつむくと自ら視線の先へ。 Hello. 話しかけたのは口のケアを拒否していた女性。誰ね、あなたは。 Well, I am 私はイブです。I am French.
Look at me, look at me. 見てください。見て見て。Okay. I am going to take care of you. Okay? ユマニチュードが大切にする相手に触れる、顔を近づけて話すを実践します。Danser toute la nuit. Good, come here, Chinami. Oh. いいね。幸せだ。Good. So, okay. Okay, you come to check. すると初めて会ったジネストさんを受け入れた様子です。ね、It's okay? 好きな歯磨き粉でね、いいですね。よしこさん気持ちいい？うん。気持ちいい？ Good。嬉しそう。よしこさん、すごい素敵な先生だ。ありがとう。Thank you. 嬉しいね。It's okay? 無理やりやっている中で喜びってないんですよね。やっぱりこう患者さんも良くなっていかないし、自分たちがすごく嬉しい場面とかもないしで、このユマニチュードを知るとやっぱりああいう場面が増えるんですよ。患者さんのいい表情を見てスタッフがいい表情になってお互い豊かな時間が増えるというか。なぜこのような変化が生まれるのでしょうか。脳科学の専門家は医療にも通じる重要なメカニズムがあると指摘します。ユマニチュード自体はお薬を使わずに患者さんの脳に入っていく情報で、症状を良くすると、そういうような意味で情報医療の中の一つであるというふうに言うことができるかなと。本田さんが提唱する情報医療とは、薬のような物質ではなく視覚や聴覚などを通して脳が受け取る情報によって脳の本来の機能を引き出そうとする新たな考え方です。ビタミン欠乏症に対して必要なビタミンを補充してやるのと同じように、ユマニチュードの場合には患者さんにとっていい存在だよという情報を上手に受け渡すことによって生きていくために欠かすことのできない情報っていうのをちゃんと補充してやってる、非常に脳科学的に合理的なアプローチというふうに言うことができると思いますね。ユマニチュード発祥の国フランス。こんにちは。私たちの施設の日常をゆっくり見ていってください。訪ねたのは地中海に面した町ニースにある高齢者施設ラ・コリーヌ。突然不安になって泣き出してしまう人、自力では食事が難しい人など、認知症や障害を抱えケアを必要とするお年寄りたちが生活しています。この施設はユマニチュードの理念のもとに質の高いケアが行われていると認められた認証施設です。審査は3年から5年をかけて行われ、500以上の項目をクリアする必要があります。タバコに火をつけましょうか？それ反対ですよ。男性が日課にしている一服タイム。ここでの生活に満足しています。
特にガエルといるのが嬉しいです。妻ですからね。私はあなたの妻じゃないです。ここでは誰もが自分の家のようにくつろぎ、それぞれのペースで時間を過ごしています。居住者が施設のリズムに合わせるのではなくて、私たち介護士が居住者のリズムに合わせています。朝食はだいぶ終わっていますが、まだ取っている方もいます。ボンジュール、ボンジュール。On vous dit bonjour。ボンジュールって言ってますよ。自分の部屋で食べることもあるし、他の人と一緒に食べたいという人もいます。それに合わせて朝食を準備します。去年からここで暮らす90歳の女性。この日は自分の部屋で朝食です。ここでは朝食を食べる場所や時間も自由。本人の意思が尊重されています。ご飯も美味しいし、ここでの生活は本当に快適。棚とテレビは両方とも私のもの。絵画もです。他のものを置く場所はないけど満足してます。以前の住まいの雰囲気そのままに、馴染みの家具を持ち込み、落ち着く空間を作っています。施設の都合ではなく、そこに暮らす人それぞれの思いや生き方が大切にされているのです。安心感がとてもあります。居住者の尊厳を守るケアをしているから。その光景はまるで同居する家族のよう。お世話をする側、される側といった垣根がこの施設では感じられません。居住者ができることを続けていく。認知症などの症状が進まないようにケアをしています。施設側は毎日さまざまなレクリエーションを通じて居住者に刺激を与えていくことがとても大事だと思っています。そして職員みんなが同じ方向を向いていることが大切です。フランス国内にあるユマニチュードの認証施設は現在38カ所。この3年でその数は倍増し、さらに100以上の施設が取得を希望しています。フランスでユマニチュードが広がるきっかけとなったのが、4年前に起きたあるスキャンダルでした。大手の介護企業グループによる組織的な虐待や不適切な介護が発覚したのです。介護施設とかに入れることは考えられない。介護施設への警戒心を持たれ、信頼性が低くなりました。虐待問題の背景にあったのが、日本も直面している介護現場の深刻な人手不足でした。日本と同じく超高齢化社会を迎えているフランス。介護は共通の課題です。認知症になると常に誰かが必要になると思う。両親の安全のことも考えて介護のサービスが必要。母としては娘の世話にはなりたくない。絶対に嫌。自分の人生があるのでそれを邪魔したくない。私は自分で親の介護をしたいと思う。
育ててくれた恩返しです。家族を思う一方、介護施設に対しては厳しい声も。介護施設とかに入れることは考えられない。介護施設でいい扱いを受けるとは思わない。これはフランス政府が4年前に出したある調査報告書です。国内で228の介護施設を運営していたオルペアグループで発覚した高齢者への虐待や不適切な介護。食事の量を意図的に減らしたり、おむつが汚れても放置し続けるなどの行為が常態化していました。報告書の最後には、今後すべての施設に対してケアの質の向上につながるプロセスを取り入れるよう求めました。このスキャンダルは介護業界への不信感を広げると同時に、慢性的な人手不足や高い離職率などの問題を浮き彫りにしました。介護施設への警戒心を持たれ、信頼性が低くなりました。オルペアのスキャンダルをきっかけに、国民の介護事業者に対する目が厳しくなったのです。そこで家族が施設を選ぶ条件の一つとしてユマニチュードの認証制度が重視されるようになりました。ユマニチュードの認証施設は虐待がなく、居住者への尊厳があるケアをしている。ユマニチュード認証されたという施設があります。そこをやっぱり選びたいという気持ちは結構あるものなんでしょうか。もちろんです。このユマニチュードを日本で唯一自治体として進めているのが福岡市です。人口増加率が政令市で全国トップを誇る福岡市も、2040年にはおよそ3割が高齢者に。高齢化の波は確実に押し寄せています。そこで市が注目したのがユマニチュードでした。実証実験をやったところ、効果があるということが確認されましたので、福岡市においてユマニチュードを本格的に導入するということになりました。実証実験では5つの病院・介護施設の職員にユマニチュードの研修を行い、その効果についてアンケートなどを実施。すると介護される人の行動・心理症状が改善され、介護する側も精神的負担が軽くなり、仕事への満足度が向上したという結果が得られました。認知症になっても住み慣れた地域で安心して暮らせる街というのを目指しております。ユマニチュードというのはその中の一つの大きなツールになるかなと思っております。ここはユマニチュードを普及させるために、まず認知症への理解を深めてもらおうと福岡市が開設した施設です。認知症の当事者の視点からその見え方を体験できます。これをですね、こうつけていただいてもよろしいですか。見えないですかね。なんかすごく狭まった感じですかね。見える範囲が。じゃあ私ちょっと近づきましたがどうでしょう。見えますか。いないですか。一回外してもらっていいですか。私実はここ実はここだったんです。だからここでも見えない方もいらっしゃるっていうことですね。やらないとわからないぐらい想像できない視野ですね。絶対大変だと思いますよ。家事とか絶対できないし、日常生活マジで難しいと思います。ユマニチュードの技法を学ぶのは介護従事者だけではありません。一旦横を向けますんでびっくりされないでください。救命救急の現場で認知症の人は状況が理解できず、どこかに連れ去られてしまうのではないかとパニックに陥ることがあるといいます。そこで患者との意思疎通を少しでもスムーズにするためにユマニチュードの技法を取り入れようというのです。
その後の医療機関での治療もうまくいかずに、結果その元の生活に戻れないっていうところがあるということでお伺いして、具合が悪くなった時に最初に接触する救急隊の活動から見直していく必要があるんじゃないかということでスタートしたものです。コミュニケーションがなかなかうまく取れないっていうところがより円滑に進むというか、そういった状況を感じ取れたというところで有効だと思っています。注目されるユマニチュード。しかし実際の介護の現場では葛藤も。11って言ったらいけないですけれども、1から10まで全部踏んでいくことができるのかというと、なかなか現場ではそうはいかないところがあるので。認知症を抱える入居者とどう接していけばいいのか。白熊園がユマニチュードに取り組み始めて1年。現場の職員には葛藤もありました。時間がね、正直そうこうしているうちにそのナースコールが鳴ったりもするでしょうし、11って言ったらいけないですけれども、1から10まで全部踏んでいくことができるのかというと、なかなか現場ではそうはいかないところがあるので。人手が足りない介護の現場。施設側も対策をとっています。白熊園では職員が入居者のケアに充てる時間を増やせるよう業務の IT 化を進めています。記録、水分量150、飲料ポカリゼリー。入居者の日々の記録は音声で入力。部屋での状況は遠隔で確認できるようにしています。それでも当然人と向き合う仕事を全て機械には置き換えられません。ユマニチュードをどこまで実践できるのか不安を覚える職員もいます。10人を1人で見る時間帯というのがすごく多くてですね、心に余裕がないとできない部分があるんじゃないかなとは思います。足りない人手と時間。ユマニチュードが生まれたフランスでも当初は現場のスタッフに抵抗感があったといいます。ユマニチュードに関してはもともとやりたくないと乗り気ではなかったスタッフたちが辞めていきました。ユマニチュードを導入するなんて時間がないでしょとたくさんの声が上がっていました。この施設がユマニチュードを導入したのは7年前。それ以前は今のような居住者を第一に考えた介護とは言えない状態でした。例えば介護士たちは声をかけないまま居住者を無理に動かしたり、施設が決めたスケジュールで行動させたりするなどしていたといいます。ユマニチュードを導入することにあたり、その考えに賛同してくれた職員たちが残ってくれました。それで組織がいい方向に変わっていったんです。一度導入してしまえば、あとはどれだけ時間が節約できるかということ。それどころか失った時間は全て戻ってくる。Des enfants encore, mais C'est vrai qu'il y a ce souci. ロゼット・マレスコッティさん。イブ・ジネストさんと共にユマニチュードを考案した人物です。40年ユマニチュードに取り組んでいます。弱い立場の人たちを守りたいんです。ロゼットさんはユマニチュードのケアの技術が実践できれば介護する側の負担の軽減につながるといいます。そのためにユマニチュードで特に大切だとしている行為があります。見る、話す、触れるに続く4つ目の柱、立つという行為です。
Bonjour Madame Lanza, je m'appelle Rosette. Rosette. Et moi je suis venue pour vous aider à vous faire marcher avec Angélica. C'était impeccable. Impeccable. Ah, on peut y aller alors? Oui, allez, super. On va aller juste un petit peu plus vite et vous allez voir qu'en marchant un petit peu plus vite, votre pied va se réguler. Voilà, c'est bien. Quand vous êtes fatigué, que vous voulez faire demi-tour, vous nous le dites. ユマニチュードで重要なことは、歩ける可能性があるならまた歩いていただくということ。とにかく最低限1日20分歩いてもらう。それがユマニチュードの一つ、立つということなんです。Impeccable, formidable. C'était super. Madame Lanza, vous êtes une très belle personne, vous savez. Vous marchez bien, vous avez envie, félicitations. Elle est très émue. 立ち上がったことで幸せになっているみたい。生きること、それは立つことだとロゼットさんは話します。毎日立つ時間を作ることで認知症による心身の機能の低下を緩やかにするというのがユマニチュードの考え方です。そうしないと、例えばシャワーもそうだし、顔を洗うことも一人でできなくなる。つまりは寝たきりにすらなってしまうということ。ランチのテーブルまでゆっくり一緒に歩きます。Ça va mieux? Ouais? Ça va comme ça, vous êtes bien installé? Allez, bon appétit, madame. Voilà. 必要なら食堂の外に車椅子を置いて立ち上がり、テーブルまで一緒に歩いたり、できるだけいろいろなタイミングを歩く機会にしてもらっています。ほんのわずかでも自分で立ち上がり歩くことができれば、付き添うスタッフたちの負担は軽くなるのです。ユマニチュードが導入されるまでは古いやり方で抱きかかえて運んでたから何度も腰を悪くしてた。ユマニチュードを導入してから負担は減ったのよ。文字通り居住者の自立を促すユマニチュード。時間はかかっても長期的には職員の負担が減り、スタッフの欠勤率や離職率も下がったといいます。ユマニチュードの習得には時間がかかりますよ。時間がかかるんですけど、何もしなかったらそのままじゃないですか。自宅で母育代さんの介護を続ける畑山さん。123 567 123 567。ユマニチュードを意識して散歩に連れ出すことが日課になっています。転倒を防ぐための紐は母親が安心して歩きやすいようにと畑山さんが手作りしました。頑張ろう突き上げる空に黒金の男の拳がある。戦い今から戦いは今から、そういう歌を歌うね。ゆっくりと、でもしっかりと自分の足で歩みを進める育代さん。母が生きてきた人生を確かめ合うように親子の穏やかな時間が流れます。
1235678。頑張ってください。はい、ありがとう。君も頑張ってね。いつもあの人の声ね。そして白熊園でも入居者に変化が。入居者のケアにユマニチュードを取り入れ始めた白熊園。考案者であるジネストさんたちに職員は率直な思いを投げかけました。今ユマニチュードを学ばせてもらってすごく大事なケアだなって私たちも思ってるんですけど、それをどうやって発信したらみんなに響くのかなっていうのが。当たり前だった文化の中にこうちょっと違う角度で入ってくるんですね、ユマニチュードって。対立といったらなんですけど、なんか仲間だった人たちがなんか仲間じゃないような感覚になることももしかしたらあるかもしれないです。でもやっぱりそのやる一人が生まれるところからしか始まらないと思います。It's one of the most important goal of humanitude is standing up and walking to the last day of the life. But it's impossible if the caregiver don't help. 口開けてください。江川京子さん。高須さんの声かけにも表情を変えることはありません。去年入院して以来、車椅子での生活を続けています。母さん、起きとる？だからちょうど1年前くらいは普通に歩けてた。もともと登山も好きでしたし、海外とかなんか旅行行くのも好きでしたし、父が他界しまして認知がやっぱり進んでいったかなっていうところがあって、自分の足で立って歩いて写真を撮って、そういった日がまた来ればいいなとは思ってます。歩く機会を失ったその足はすっかり痩せ細っていました。京子さん、江川さん、ここ持ってくる。Hello. 私はイブです。I am French. フランス人です。I came to see you. 会いに来ました。You are so kind. 素敵な方ですね。Oh. Yes, we have to turn. 正面から顔を近づけ、そっと語りかけます。Show me your foot. ちょっと足見せてもらうよ。We are going to stand up and to walk. はい、立って歩いてみますか。Okay? うん。立って歩いてみましょうか。ね。これお預かりしますね。Give me. はい。じゃあ行きますよ。Come, come. ゆっくりね、お辞儀をします。1、2、よいしょ、そうそうそう。はい、はい、足一歩出ますか。1。よいしょ、いいね。はい。1、2、1、2、1。ああ、もう一回。2、1、2、1、2、1、2、1、2、1、2、おー、かわいい。Yes, yes, yes, yes. ああ、すごいすごい。いいですね。素晴らしいです。素晴らしい。うん、いいですね。みんな喜んでる。よかったね。いやー、これはいいわ。ね。
これはわあラブリービューティフルスマイルねえ見て見てみんな喜んでるベリーグッドねえマダムヘロキスキスしてちょうだいわあ So good 本当にあんな姿見たの初めてで歩いてましたね。歩いてましたね。もう本当びっくりして感動ですもうこれから取り入れていきたいと思います。そうですね。相手との距離感だったり、そのコミュニケーション、目線を合わせるだったり、僕がすごく苦手な分野ではあるので、すごくはい、明日から実践できたらなとは思ってます。また写真撮りに行かないかんのか。母の元気な頃の笑顔をなんか久々に見たような気がします。I think there is a huge mistake. They speak of the wave, the tsunami of geriatrics. Not at all. It's a chance. We use some specificities of human being when they have good relationship. When we see a mother with a baby, when we see a couple falling in love in a bar, we see the same type of sign, the same type of technique. If we transfer these techniques of communication in the care, this patient receive the love simply, and all the problem can disappear. Elderly people are not a problem. They are in our society.足元失礼します。こちら側も失礼しますよ。はい、こっちね。はい、そっちの手高橋さんと。こちら失礼します。井川さん、立ちますよ。いいですか？立ちますよ。じわーっと体前にね。1、2の3。はい。はい、ここから1、2。はい、1、2、1、2。1、井川さん前見て前見て前を見て1、2で1、2いっぱい人がいらっしゃいますねいい笑顔ですよ1、2あら昨日より上手ですよ1、2、1、2少しずつ少しずつ車椅子を降りて自らの足で立つ時間が増えていました。よいしょ。ちょっと疲れてきました。江川さん、頑張って。せーの。よいしょ。右足出す。1、2、1、2、1、2。よいしょ。疲れてきますね。足がね。頑張ったとちょっと。はい、1、2、はい、腰掛けますよ。よいしょ。皆さん、お疲れ様です。お疲れ様でした、江川さん。はい、ハイタッチ。タッチ。ハイタッチや。人間の老いと介護の葛藤。模索を続けている施設に笑顔が増えてきました。江川さん、桜ですよ。真ん中らへん行きましょうか。毎年花見してました？本当ですか？河川敷とかです。来年も見られる。来年よね。あったかくてよかったですね。よかった。あなたは大切な存在。
それを伝えようとする思いこそ介護の現場に変化をもたらす第一歩なのかもしれません。